エノギロとか会社で皆様おかげでいらっしゃいますが、私も元気で今日本語を学ばせています。これから9月の報告は以上です。私は超如来です。どうぞ言ってください。どうぞよろしくお願いします。講座の重要な前に掃除をします。体操の時間にみんなと一緒に体操をして歌の練習をします。先生は声を教えた後、すぐに覚えさせました。授業が終わったら掃除をします。週末に友達と一緒に外でかけました。友達と一緒にボートに乗りました。楽しかったです。友達のふるさとへ遊びに一緒に行きました。週末は自分で料理を作りました。日本はどうですか？山は暑いで、皆様お体に気をつけてお仕事頑張ってくださいね。私も頑張ります。9月の動画が以上です。最後まで見てくださいね。ありがとうございました。それでは失礼します。